クールパレットです。よろしくお願いします。楽しんでいきましょう。はい、ということでですね、今日はですね、はい、無観客ライブあなたへということで、藤井健二さんの、ライブに僕らねゲストで、出させていただけるということでですね、はい、やってまいりましたけど、うん、もう本当にね、この山口から無観客で全国に、全世界にね発信できるってことがすごい、もうすごいことじゃないですか。ありがたいですね。ありがたいですよ、もう本当にね、うん、今本当に世界的な、ね、大変な状況ですけど、うん、この音楽でね、うん、もう本当に全国を、世界をね、こうハッピーにしていこうっていうね。そうですね。あのもう藤井さんの気持ちが詰まったイベントですから、はい、僕らもね、そこに花を添えて、全力でパワーを届けていきますので、ぜひ最後まで、カラフルパレット知らない方もいらっしゃると思うんですけど、お付き合いいただけたら嬉しいなと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、まあね、初めましての方もね、たくさんネットの向こうにいらっしゃると思いますから、はい、僕らもあの少し紹介をさせていただこうかなと思うわけですけど、カラフルパレットはですね、藤井健二さんと同じ事務所、清水ミュージックエンターテインメント所属しておりまして、はい、最近では、もう一昨年になったんですけどね、日本テレビ系朝の情報番組スッキリのテーマソングとか、うんうん、夜中にやってるね、今でもやってるあの人気バラエティ番組、あのうちのガヤがすみませんのエンディングテーマだったりとかね、結構あのテレビの、全国のテレビのね、あのテーマソングを歌わさせていただいておりまして、はい、でもあの本当にこのコロナウイルスのになる前までは本当に全国で、山口来たことなかったんですけど、そうなんですよ、ね、あの全国で結構もうつつうらうらとね、もう大体年間300本近くライブをねやっておりましたね。もうすごいですよ、はい、あの2020年年間で1年で365本やったのに、はい、去年はね5本ぐらいしかやってないんですよ。そうなんですよね、まあ、うちねあの2回は無観客ワンマンで、はい、でも本当にあの有客でやらせていただいたのは本当年末のね、少しねエンターテインメント業界もっと頑張っていかなきゃいけないっていう時期に僕らもね少しコロナ対策をがっちりしてですね、はい、開催して以来僕らステージ立ってないっていう感じ。そうですね、ね、もう本当にね、生活がガラリと変わりましたから、変わりましたね、だって家にいなかったのに、家に毎日いますからね、いますから、そうです、そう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 、まあ、幸せですけどね、まあ、そうだね、家に毎日入れるっていうのは、まあまあ、そうだね、そうだね、まあ、だから今日はね、本当にライブしてない分、全力でね、はい、届けていきますので、ぜひ最後までお付き合いいただけたら嬉しいなと思います、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは次の曲、聴いてください。さようなら。生き物なんでしょう。
大事な人ができても簡単には踏み出せない、このこぼれそうな涙はまだ君を覚えてます。一つ一つ片付けなきゃ前には進んないんだな、ただ一言だけ君に伝えたい、わがままな僕から君へ二度目のその時にアルバム制作とかをしてたんですけど、うん、その時にね書いた曲がありまして、まあ本当にね今ね本当に大変な状況だと思うんです。なんだろう、まあ、もちろんいろんな状況の方がいると思うんですけど、まあ、も本当に大変だからこそね一緒に乗り越えていきたいなっていうふうに思うんですよ。そうですね、うん、まあ、だからね、ぜひですね、今日、まあ、僕らも歌わせてもらって藤田さんも歌ってますけど、ぜひね、少しでも元気になったと思ったら、ぜひね僕らの音楽を、ね、いっぱい手に取っていただいてですね、明日からも、ね、一緒に頑張っていただければ、僕らも、ね、家にいることがほぼ多いですけど、はい、ね、全力で、ね、パワーを、ね、家からも届けてますんで、一緒に、ね、過ごして、前に進んで本当にコロナを、ね、打ち破っていきたいなと思います。せっかくなんで、去年一緒に住んでる期間中にね、こんな状況